はい、吉祥寺の花屋、花心のさゆさです。明日、老人ホームさんの方で庭をやってほしいという仕事をいただきまして、今 DIY をやっているんですけれども、今ペンキを塗っているところです。板に白いこの腐らなくなるペンキを塗って、でこれを外でもう雨ざらしのところなので、もう棒を立ててこれを3分の1にカットしたのを釘でトントンってやって看板を作って、でその看板にウェルカムとか老人ホームさんの名前だとかそういうのを書いていきたいなと思っております。今日は、からやってくれとのことなんですけれども、今本当今抜いてるところなんですけれども、前の花屋さんか庭屋さんか分かんないんですけど、ミントとかハーブ系をちょっと入れてたんですよ。本当にミントは雑草なんで、プランターとかだったらいいんですけれども、こういう花壇に入れるのはやめましょう。もう根がすごいことになるんで、もうあれは雑草です。なのでちょっと今きれいにしていくところからやっていきたいと思います。じゃあちょっと作業いきましょう。やらいなんですけど、こうやって杭を打つことによって、こう刺さるようになってます。まあ普通にねネジで電動入れ止めた感じです。でこれをサクッとやりたいと思います。いやこれ結構ね大変なんですよ。これね、なんか変な、なんかよくわかんない機械使ってこうガーデンやってこうマスキングとかで貼って作るんですけど、いや大変でした。はい、じゃあ作っていきたいと思います。辺りは暗くなってしまったんですけれども完成しました。まあこんな感じでね、でお花は施設の入居者さんが、入れていくとのことなので、ちょっと大きいものだけ刺しました。いつもの癖で刺したので、入れました。入れたんですけれども、まあちょっと近くで見ていただけたらなと思います。まあね、こういう感じで、まあ、ちょっとあとは軽く掃除して、まあ、こういう感じでこれでもう僕が完成ということで、あとお疲れ様でした。もう本当猫退治が大変でした。今日の動画以上になります。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。このチャンネルでは花にまつわる様々な楽しみ方や文化情報を発信していくとともに、花でより良い社会を実現するためのボランティア活動や非営利事業も行っていきます。この動画が面白いと思ったり、この事業に賛同してくれるという方がいましたら、ぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。また動画で発信しきれなかった部分は、ブログやツイッター、インスタグラムでも載っておりますので、ぜひそちらの方もチェックしてみてください。次回の動画もよろしくお願いいたします。